昔々、深い森の城に王女様が生まれました。この子の名前はフロリーヌにしよう。いいですわね。待ちに待った王女の誕生に王様とお妃様は大変喜び、お城で盛大なパーティーを開きました。国中の人が集まり、森の妖精たちもみんな招待されましたが、悪い妖精だけは招待されませんでした。悪い妖精はとても怒り、突然お城にやってきてこう言ったのです。フロリーヌ姫は16歳の誕生日に糸紡ぎの針で指を刺して死ぬだろう。なんと恐ろしい呪いの言葉。しかし良い妖精がすぐに言い直しました。いいえ、姫は死にません。その代わり、100年の眠りにつくでしょう。そして16年後。フロリーヌ姫は予言通り16歳になった日、糸紡ぎの針を刺してしまい、100年の眠りについたのです。フロリーヌ姫は長い長い夢を見ています。最初の夢に出てきたのは深い森にある木こりの家。木こりの夫婦には7人の子供がいましたが、一番下の子は親指くらいの大きさしかなかったので、親指小僧と呼ばれていました。木こりの夫婦はとても貧しく、7人の子供たちに満足な食べ物を与える余裕もなく、泣く泣く親指小僧を森の中に置き去りにして帰ってきてしまいました。お父さん、お母さん。でも頭のいい親指小僧はパンくずを
歩いてきた道々に順番に撒いてきたのです。大丈夫、パンくつをたどれば家に帰れるさ。一粒ずつ拾って食べながら帰ろうとする親指小僧。しかし、なんと途中からパンくずが小鳥に全部食べられてなくなっているではありませんか。哀れ、親指小僧は森の中をさまよい続けるのでした。フロリーヌ姫はまだ夢の中です。ここはどこか別の国、レドロネットという女王が住んでいました。彼女は悪い妖精の呪いによってとても恐ろしい顔に変えられていましたが、心はとても綺麗でした。ある日、レドロネットが森を散歩していると不気味な緑の蛇に出会いました。何この蛇、いや、来ないで。いやー、蛇は彼女に一目惚れ、どこまでも追いかけてきます。女王は走って走って走ってボートに乗って海へ逃げたものの、嵐が来て
ボートが沈んでしまいました。ふと彼女が気がつくと、そこは不思議なお城。お城の奥の部屋にはピカピカの陶器でできたお風呂があります。まあ素敵。彼女がお風呂に入ろうとすると、陶器でできた中国の人形たちが楽器を持ってやってきました。女王様、ご安心ください。ここはあなたのお城です。私たちはあなたのお世話をするよう仰せつかっております。私のお城？そうです。あなたの好きなようになさって構いません。でもその前に女王様、私たちと一緒に踊りませんか？そう言うと、中国の人形たちはアジア風の音楽を奏で始めるのでした。さて、フロリーヌ姫が見た次の夢は美女と野獣の物語。魔法によって
野獣に姿を変えられてしまった王子様が美しい娘の誠の愛のおかげで人間に戻るというお話です。美女はクラリネット、その軽やかなメロディーで表し、野獣はコントラファゴット、その不気味な低音によって表されます。二人を表す二つの楽器が楽しそうに会話します。そしてシンバル、その一撃で魔法が解け、野獣は王子に戻って娘と結ばれるのでした。ここは音楽の会話でお楽しみください。
フロリーヌ姫が眠っている城に隣の国から王子がやってきました。森の城に眠る美女の噂を聞いて、いても立ってもいられなくなったのです。体力自慢の王子は蜘蛛の巣や茨をかき分けて城の中へと入っていきました。すると階段の奥のそのまた奥の小さな部屋にお姫様が眠っていました。これが噂の眠れる美女か。なんて美しいんだろう。王子が思わずお姫様にキスをすると、お姫様の頬はみるみるピンク色に染まり、まぶたがゆっくりと開きました。熱く見つめ合うフロリーヌ姫と王子。ありがとう。私はフロリーヌ。やがてお城に明るい光が差し込み、すべてのものが目を覚ましました。